どうも、アドリブ総合プロデューサーの鈴村健一です。今日はアドリブバックについて皆さんにお伝えしたいことがあります。このようにショルダーでかけることもできるこのバッグ、今年のアドリブバッグのデザインはこんな感じです。でもびっくりしないでください。まだまだ秘密があるんです。一回外しましょう。よいしょ。なんとこのバッグ、えい、こうやるとほら、トートバッグにもなるんです。すごいね。これだけじゃありませんよ。びっくりだ。よいしょよいしょ。こうやってほら、あら、リュックにもなる。どうですかこれ、素晴らしくないですか。ぜひお買い求めください。以上です。